面白いもので、別に強い興味を持って見ているわけではないと思うんですが、しっかり映像や歌詞って浮かびますよね。なんか一緒に口ずさんじゃったっていう方いらっしゃったんじゃないでしょうかね。ちょっと不思議な感じがしませんか。さあ次は、皆様一度は楽しんだことのあるゲームではないでしょうか。スーパーマリオブラザーズです。昭和60年9月13日の発売で、今年は35周年になるんですね。某雑誌のデータによりますと、売り上げが日本で681万本、そして全世界では4024万本で、これ世界一売れたゲームソフトとしてギネスブックに認定されているそうです。隠れキャラや裏技が豊富で、夢中になってやり込んだという方多いのではないでしょうか。無限増殖とかやりました？私下手なんですよね、あれね。ちなみにファミリーコンピューターのソフトの売り上げ第1位が今ご紹介したスーパーマリオブラザーズですが、2位と3位はご存知でしょうか。2位がスーパーマリオブラザーズの3なんですって。マリオすごいですね。そして3位はドラゴンクエスト3なんだそうです。さあそれでは参りましょうか。可愛らしいキャラクターも登場するかもしれません。スーパーマリオブラザーズ。
そしてね、水の中を泳いだり、スタートって無敵になったり、なんだかあの頃のワクワクを思い出した気がしますよね。あの、ちょっとルイージとマリオ気になりません？あの、衣装を持ってちょっと出てこられたりしませんかね？マリオさん、ルイージさん、あ、今着替え中、あ、着替え中、ちょっとお待ちいただければと思います。今年35周年というお話もありましたけれども、今その35周年の特別版で任天堂スイッチで35人体制ができるそうですね。これもまた時代を超えて愛されているなと感じています。さあ、マリオとルイージがやってきてくれました。まずはお疲れ様でした。大冒険でしたね。さあ、それではちょっとお名前を伺っていきましょう。まずはマリオさん、お疲れ様でした。世を忍ぶ仮の姿だと思うんですけれど、お名前を教えてもらってもいいですか？のとさくらこです。のとさくらこさんです。マリオ頑張ってくれました。やってみてどうでした？小学校の時にマリオの学校をした吹奏楽部員を見て吹奏楽に入ろうと思っていたので夢が叶いました。なんと吹奏楽に入るきっかけがマリオなんですか？はい、そうです。のとさんの夢が叶いました。大きな拍手を彼女に。いろいろなきっかけで吹奏楽に入る方いらっしゃると思いますけど、マリオの姿の吹奏楽部員に憧れてっていうのはなかなかないかもしれません。でも貴重な機会ですね。実際に今日はそのマリオを演じられました。今終えてどんな気持ちですか？すごく楽しかったので明日ももっともっと楽しもうと思います。決意表明もいただきました。マリオ役の野戸桜子さん、ありがとうございました。変わっていただいて、そうそう、マリオシリーズでもルイージの方がちょっと弟なんだけどマリオより背が高いんですよね。ルイージ役の方です。お名前を教えてください。モンマリーナです。モンマリーナさんを迎えいたしました。まずはルイージ役どうでしたか？私はルイージーマンションっていうゲームが好きで、その主役のルイージーを演じることができてすごい楽しかった。お化けと戦うんだよね。はい、お化けと戦います。あのファミコンの初代なんてまだ年齢的にやったことないですよね。やったことないです。今時代はルイージマンションですから、皆さんそのルイージマンションでルイージに憧れて今回はルイージ役を実際にやってね、大冒険会場の中してらっしゃいましたが、どうでした？はい、まだまだルイージには近づけてないと思うんですけど、明日もあるのでまだまだ頑張りたいと思います。明日はどんな大冒険が待ってるでしょうかね。さあ、マリオ役の野戸桜子さん、そしてルイージ役のモンマリーナさん、他たくさんのキャストでお送りいたしました。今一度盛大な拍手をお願いします。では次の演奏のスタンバイ、どうぞよろしくお願いいたします。いやー、見てても楽しかったですね。ワクワクしちゃいました。皆さんも改めて、あ、ちょっと帰ったらマリオやってみようかななんて思っていただけたんじゃないでしょうか。さあ、毎年メインとなる曲を選んでスタンドブレードともに大切に歩み披露しています。今年はこの曲、このパフォーマンスです。ラブポップソング。
ここで各団体の皆様よりお祝いとご寄付を頂戴しておりますので、ご紹介させていただきます。室蘭西中学校吹奏楽部様、大蘭中学校吹奏楽部様、北海道大谷室蘭高等学校父母と先生の会様、学友会大谷室蘭吹奏楽部 OB 会様、室蘭大谷高等学校吹奏楽部前顧問児玉博文様、佐藤健一郎様、佐藤拓人様、山本亮様、稲見翔平様、土屋風花様、畠山事務所様、浄土宗観音山昇降院様、以上、たくさんのお祝い、本当にありがとうございました。ありがとうございました。ありがとうございました。きっと戦って
本日はご来場いただきまして、ありがとうございます。例年と違いまして、リハーサル公開するという形で、今年やらせていただきましたけれども、できればリハーサルというよりは今日お越しいただく皆様にですね、本当に本番に変わらない形でなんとか近づけて、いこうと思ったんですけれども、多分中には、まだまだ至らない点ですとか仕上がってないところがひょっとしたらあったかもしれませんが、ご容赦いただきたいと思います。今年本当に、こういう機会だからっていうのも不思議ですけどもね、本当に皆様のご協力ですとか普段の支えといいますか、ものすごくこう感じさせていただいた1年でありました。本当に今日なんかもすごく皆様には本当はご不便なところをおかけしたりして、本当にご協力いただいたりご理解いただきまして本当にありがとうございました。また明日につなげてですね、で今日と明日皆様からいただいたエネルギーですね、こんなと日々が続くわけではないでしょうから、また元気いっぱいですね、子どもたちと歩み続けて、また皆様のそばで演奏できる日が来ることを本当に待ち望んで、過ごしていきたいなと思っております。今年も3年生が、こんなご時世の中一生懸命、時をつないでくれて、で今年の演奏会もまた一生懸命、ここまで作り上げてきてくれました。精一杯やって元気いっぱいやらせていただいて、また、明日の本番、来年向けたライバルになって、で、来年またさらにパワーアップして、今年に負けない演奏会作り上げていけるようにまた頑張ってまいりたいと思います。また来年こちらでお会いできることを楽しみに、リハーサルという形はございましたが、来年ぜひまたよろしくお願いしたいと、そこで、よろしくお願いしたいと思います。本日本当にありがとうございました。
以上をもちまして全てのプログラムが終了いたしました。お忘れ物のないようにご確認ください。本日はご来場誠にありがとうございました。そして皆様に引き続きご案内申し上げます。今日冒頭でご案内しました通り、退出の際順番をご案内させていただきますので、どうぞご協力をお願い申し上げます。退出はロビーでの密を避けるためにお座席ごとにご案内させていただきます。